が出てました。オッケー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 。レッツゴーゴー。オッケーオッケーオッケー。羨ましい。咳です。今のくしゃみじゃないよ。ガチで咳。なんかね、むしろね、その咳をね、複数回して、コホンコホン、コホンコホンってならないように、大きな声で、はい、せーの、ゲホってやることで、一回で終わらしてるのよ、その、こういうこと。わかる？ほんとだ、コテコメありがとう。そう。みさこは、みさの席はバッハだね。うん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 。